世界で一番お姫様、そういう扱い心得てよね。その1、いつもと違う髪型に気がつくこと。その2、ちゃんと靴まで見ること。いいね。その3、私の一言には3つの言葉で返事すること。また会ったら右手がお留守なのをなんとかして。別にわがままなんて言ってないんだから、君に心から思って欲しいの可愛いって。世界で一番お姫様、気がついてねえねえ、待たせるなんて論外よ。わたあめを誰だと思ってるの。もうなんだか甘いものが今すぐに用。あん。いちごの乗ったチーズケーキ、こだわり卵のとろけるプリン。みんなみんな我慢します。わがままな子だと思わないで。わなめだってやればできるの。後で後悔するわよ。当然ですだってわためは世界Oh